taller and faster. I'm calling now, calling now. 皆さんこんにちは。今日はかしこまった感じで動画をお送りしています。ちなみに This is Kay。 私は Kay です。私はアーティストというかミュージシャンをなりわいとしてるんですけども、ぶっちゃけ皆さん実際何してるのかとか、どうやって曲作ってるんとかって分かりにくいじゃないですか。そこでですね、その過程とかアイデアの出発点をね、見える化して分かりやすく説明していけたらいいなと思っております。でですね、今日一緒に共同研究していくのはこちらの方です。共同研究者のヤモと申します。私、音楽などさせていただいている傍らですね、データだったり Excel スプレッドシートをこよなく愛す存在でございます。今日はちょっと硬い形のプレゼンテーションということでですね、私の思いつく限り一番硬いもの Excel で音楽を作ってきましたので、今日はそちらで作った音楽を BGM としてお送りいたします。お耳汚しさせていただきました。少し取り乱してしまいました。申し訳ございません。いや、今日の動画なんか様子がおかしい。いつ終わるのかなと思ってこのモード。ちょっと変化球が過ぎました。申し訳ございません。どうもこんにちは。改めましてケイです。こんにちは。ヤモリです。This is Kay。っていうかすごかったっすね。Excel で音楽作れるんですね。動くんです。すごいね。Excel で。これが Ableton Live っていう音楽ソフトにつながってて、例えばバツの位置あるじゃない。バツの位置がキックドラム用、スネアだよとか自分の音色について、このピッチ60とかこれ。すごい。見たことないですね。Excel で音楽。見たことないといえば、我々アーティストクリエイターの仕事っていうのがですね、本当によくわからないことを想像していくのが我々のお仕事だと思ってるんですね。つまるところ、クリエイターとかアーティストってどういう時にアイデア湧くのかとか、アイデアの出発点みたいなところって見えにくいと思うんですよね。なのでですね、今日は日本一わかりやすい形で皆さんに私たちの頭の中を見せちゃおうかなということで、この動画をお送りしてます。今回の動画のスポンサーはマインドマスターというマインドマップツールです。なのでですね、今日は Excel とか PowerPoint とかマインドマップを使って私たちのマインドを、さらけ出したいと思います。でね、マインドマスターさんのこのアプリにすごいたくさんテンプレありましたよね。マインドマップとかそのテンプレートがたくさんあって、その中の一つを使って、自己紹介というか簡単なのを作ってきたので、ちょっとお見せしたいと思います。そう、これね、ほんとテンプレそのままなんだけど可愛いです。まず生まれるin東京ですね。そして0歳で名古屋に急に住みます。この時は超絶テンパでした。で、5歳ぐらいで東京都の大田区に引っ越しました。その時に髪がストレートになりました。そんなことあるの？ですごくケイちゃんのこととケイちゃんの髪の毛のことがすごくおかげで分かりました。これは髪の毛のプレゼンだったんでお戻しします。どっから戻されたんだろう今、すごいな。でね、今日曲を一緒に作りたいなって思ってて。そうなんですか？お互いがこんな形でマインドマップを作ってきたので、そのお互いのマインドを見ながら皆さんの目の前で曲を、作ってみたいなと思って楽器も持ってきております。じゃあお互いちょっとプレゼンしていこうか、アイディアを。僕が考えてきたのは、まず竹渕圭の音楽って何なんだろうっていうのを最初すごい突き詰めて考えました。こちらご覧ください。竹渕圭の音楽の魅力で言うと、オーバートーンズ、ファンの皆さんっていうのがもう武器そのもので魅力そのものだなと思ってます。一緒にねコーラスを取ったり、一緒にツンツンパーっていうのをトーチで取ったり、ジャケシャをラブの時に一緒にギュッて作ったりとか、それができるのはオーバートーンズのみんなのおかげだから、それも含めてケイちゃんの魅力だなって僕は思ってます。原動力ですしね、何よりオーバートーンズがね。あとケイちゃんの最大の武器はヤモがついてる。ボケのつもりで言ったのおーとか、ね、流されるとねちょっとあれなんだけど、違うだろうっていうのも違うでしょだって翌日まで持ち越す、多分落ち込みをね。だからありがとうフォロー、こうやってなんか竹渕圭の音楽的要素っていうのをバーって書き出してみると、もう出せてるものとかもあるし、意外とまだ出し切れてないものもあるのかもなって思ったし、あとは
既存の曲の、マトリックスを作ってきました。これなんか作ってきちゃったよ。ポクネでこれみんなついてきてね。何かっていうと横軸が、曲調が明るいか暗いかで縦軸がアップテンポかローテンポかっていうので既存の曲をポイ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 と置いてます。で今こんな感じなんですよ。でやばいゾーンっていうのが何かっていうとなんか明るいのにローテンポアップテンポなのに曲調が暗いとかっていうのもすごく不自然だし、だから今のマッピングを意識してまだないポジションに曲調として落としに行ってみるみたいなことを今日やってもいいかなと思いました。これはいわゆるプレゼンでいう現状分析になります。あとはこれはね番外編なんだけど今個人的に気になってるジャンルっていうのをいくつか並べてきました。1個目がキッズ向けの曲が最近熱いなと思って、なんかケイちゃんが歌のお姉さんになってでしかも日本語と英語でこうちょっとバイリンガルにやって子どもの教育にもいいし音楽の教育にもいいし聴いてて子どもも楽しいしみたいな曲とかができたりしないかなっていうのが楽しそうだね。ライブとかでねちっちゃい子とか来てくれたら楽しそうだよね。私実はね私の声が入ってるね童謡の歌世に出てるんですよ。どういうこと？誰にも言ったことないんだけど何それ？高校生とか、すっごい昔に英語の童謡 CD みたいなのを作ってる人がいて、でそれの曲の Head, Shoulder, Knees and Toes, Knees and Toes の曲をやってくんないかって言われて歌ってもうねタイトルも忘れちゃったんだけど CD すごいプレミア普通に売ってるこれ持ってる人いたらこれねマジね価値高いでございますよ。名前入ってると思うよちゃんとクレジットに。まあこれ1個ねキッズ向け曲でもう1個思ったのが今熱いなって思うのが動画タイトルっぽい曲名、YouTube とかバーって見ててこの間足立香奈さんの「朝になったら削除します」っていう曲の MV があった時になんかもう MV とかも書いてないのよ、だから何この動画朝になったら削除しちゃうのって思って開いたら素敵な曲だなと思ったし、こういうなんかタイトルとかキーワードを考えるときにサムネとかタイトルとかを意識して曲のテーマ自体を選んでもこの時代いいかなと思ったよっていう。であと1個は今サウンド的に僕が今好きなのは 80s のとか 90s とかのシンセとかドラムの音とかギターの音を現代的に表現してるバンドとかアーティストさんっていうのが海外増えててめっちゃかっこいいなと思ってます。BTS さんとかあと女性だとデュア・リーパーさんとか、で女性がまだ少なめな気がするし日本でそういうのをやってる女性さんっていうのは、いるけどまだ少ないからケイちゃんらしさっていうのをぶち込んで、ちょっとこうシンセポップっぽい曲とかをやってみてもみんなに新しい切り口を見せられるかなと思ってます。という、アイディアを、考えてきました。いいもう素晴らしくお堅い形で今日のコンセプトにとても合っております。僕のアイデア以上なんで、ケイちゃんのアイデアも。私はなんかテーマとかキーワードをこう出していくにあたって、自分の頭の中とか普通によし曲書くぞって言ってこう向き合うだけでは出てこないような言葉ってどうやって出せるのかなって考えた時、例えば本屋行ってなんか本のタイトルバーって見てそこからかいつまんでくるとかいろんな方法あるんですけど、今回はせっかくねマインドマスターさんのツールがあるので、まずある新聞のページの見出しだけをピックアップしてそこから自分がその言葉から連想する考えとか言葉を何段階か連想に連想を重ねるわけね。重ねるっていうマインドマップの使い方をしてみました。めっちゃクリエイティブなのでこのマインドマップってものの普通さ真ん中にさテーマっていうかあるじゃない、こう大きな。今回はそれが抜けてます。真ん中がすごいないから斬新そうで出てきた言葉を使って曲にしたいなっていう試み、結構大変かもしれない。なるほど、まあでも早速見ていこう。そうまず別々の日の新聞だったかなの2つのページからなんかこうマインドマップが今2個共存してるんですけど、1つのページは見出し、ほんと見出しだけ抜いてきたんだけど、対話、モラル、固定観念続けるとかもちょっとなんとなくさ何の話題か想像できるような。ごめん時事問題疎いせいか全然わかんないよでもその赤いやつが、その新聞の見出しに本当に書いてあったやつをまず入れたんだね。そうですそうです。でもう一つのページは分断、団結、店、審判、窓なんですけど、新聞の見出しを参考にしたからかもしれないけど結構ネガティブだったと思うの、だから曲調的にはどうしてもシリアスな
ものになるからハッピーではないかなと思うんだよね。Excel で作ったビートがさ、はい、ちょっとアップテンポ気味だったじゃない。思った。だからあれに合うマイナーコードとかを使ったでこういったちょっとシリアスなキーワードを入れた曲とかをやれたら面白いかもね。面白いと思う。ネガティブなテーマでも前向きにはしたいんですよ。私も整理しましたけど竹内圭の音楽はね励ますおなどを大事にしているんですよ。ということでどれにしようかな。ネガティブっぽいの自己防衛とか面白そうだな。はい、じゃあ自己防衛、はい、連想1個。自己防衛からサブトピックをね想像していきます。お、操作もう慣れたもんだね。そうっすね。これ慣れるとほんと早いよね。めっちゃ便利だよね。めっちゃ便利。で線も引けるっていうね。みんなもほんと使ってみてほしい、ね。いやほんとこれは超いいツール。うん、で自己防衛でしょ。はい。筋トレ。なるほどね、固定観念から筋トレになりました。じゃあここに来てさ、ここの真ん中埋めてみません？今私たちが思うこの続ける固定概念、モラル、対話、強制、普遍的から言えるテーマってなんだろう？エネルギー。なるほどね。まあエネルギーなくはないね、確かにね。右側なんだろうな。審判、偽、窓、団結、分断。意外とこっちもエネルギーだったり。エネルギーは分断されるものだし、団結するものだし。こっちもエネルギー、エネルギー。エネルギーとかエネルジャイズとか。エネルギーでちょっとまた連想ゲームしてみようか。なんとなくもう今この中から使えるかもっていう言葉は今緑にしていきます。ダークマターとかって知ってる？知ってる。宇宙のさ、わけわかんない質量を持ってる、それとかを例えてもいいかもね。宇宙とかダークマターいいね。地球とかにもなんかそうだね。なんかその直接暗い気持ちってさ目に見えないわけじゃない。だからこそ何かに例えないといけないからっていうので近いのってなんだろうって思ったら実体がつかめないって意味で宇宙のダークマターとか近いかもなって思う。何かこう例え続ける世界観があるとやりやすいじゃない。90s っぽいシンセとかも入るんだったらちょっと「Star Wars」とかさ「Star Trek」とかもさ一番こう盛り上がってたと思うから宇宙用語に例える曲とか、心のブラックホールがみたいなとか、そういうのあるよね。キーワードを宇宙に寄せていくっていう。そう。しばらく2人とも無言で作業をしていたのでヤモの心の声で一時お送りいたします。ここではマインドマスターのブレインストーミングモードを使用して宇宙というテーマで連想する単語を2人でブレストしています。左側のアイディア掲示板に単語をまとめて書き出して意味のつながりに応じて色別に整理しています。ここではオレンジが気持ちを表していて緑が固有名詞ですね。で右側で単語を視覚的に整理していきます。今追加で韻を踏める単語を連想していますね。タイマーも表示できるのでいつもより集中しながらクリエイティブに連想ゲームができた気がしますね。そんなブレインストーミングモードを使用して仮の歌詞ができました。適当に4行作ってみたよ。いくよ。I'm feeling the dark matter pulling me faster. 細かい韻ね。Flying fast in space almost to shatter. さっきのもう一回ね。When did I ever get lost in this voyage? And when will I ever come back to Earth? みたいな。これで十分な長さ感じゃん。今日のダークマターってキーワードは確かに入ってる。縦の韻を踏みながら横の韻も踏んでるみたいな。これでもうじゃあ一節。メロをちょっと考えてみよう。流してみます？流してみよう。トラックを。コードこういう感じでできるかもっていうイメージね。ちょっと待って。カウントがないかなこれ。なるほど。とか。いいね。かっこいいね。今なんかサビの最後の後半で折り返しで入れたいなと思ったのが When will I みたいな、When will I ever come back to Earth ずっと同じ言葉をずっと全部同じ言葉ね。When did I なるほどね。Ground control を呼びかけてる。そういう感じとかなんか問いかけでもいいしね。
calling now, calling now あ、そう、みたいな calling, calling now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 。一行目例えば、うん。I'm feeling the darkest matter, it's pulling me further and faster みたいな、なんか、はいはいはいタはいタタタタタタタうんうんみたいなやつとか、まあ崩すってのもあるけどね、うんもマインドマスター入れたいね。う。Master of my mind。ね。Another one. I'm light years far from being my own master of my being. Light years far from being my own master of my being. もう何言ってるか分かんないけど、being っていうのがその、存在ね。 human 何かし being らの being みたいなのにかかってる。I'm like years far from being my own master of my being. I'm calling now. そうってことか。あ、面白いんじゃない？なんか、いかれてて。せっかくマインドマップだからさ、マインドマスターとか、マスターとかさ、マインドとかさ、どれか、マップかマインドかマスター、どれか使えないから。Why am I not the master of my own mind? みたいな。ああ、めっちゃ長いけどね。わかったわかった。お、動画のタイトルとかみたいな曲名がいいよねっていうのさっき言ってたじゃん。いくよ When will I come back to Earth? みたいな。おだから自分の居場所がこの地球上にないように感じてる。だから異星人みたいな気になってる人って自分だけじゃなくていると思うから、When will I ever come back to Earth? みたいなのがタイトルとして。なんかその戻りたい意志を感じるから、すごくネガティブって感じじゃなくていいかもね。なんか。When will I ever come back to Earth? I'm feeling the darkest matter and it's pulling me farther and faster. I'm calling now, calling now. I'm light years far from being my own master of my being. I'm calling now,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  calling now. When did I get lost in this long voyage? And when will I ever come back to Earth? When did I get lost in this long voyage? And when will I ever come back to Earth? When will I? I'm calling now, calling now, I'm calling now. Oh! イエーイできたんじゃない？ When When will I ever come back to Earth? マインドマップで曲作ってみた。手はなした。やってみるもんだね。やってみるもんだったし面白かった。なんかこの曲は絶対に我々の自然体の状態からは絶対に生まれない。とっても人工的だったけどこれ宇宙ってテーマとかねびっくりしたけどでも面白かったですね。このさなんていうのエクセルという秩序と形式とバリバリのね論理で出来上がっているツールを用いビートを作り、そして新聞の見出しっていうもう私の中から出てきていないワードから2人で連想ゲームをして全然違うところに行ったところから宇宙っていうところにたどり着き、なんかそれこそ自分の中にはない何者かに導かれダークマターに導かれてできた曲のような曲ができたんじゃないかとは思いました。こんな使い方あったんだって思いましたね、今回本当に皆さんにも思っていただけたら嬉しいですね。でまあそんな曲を今回作らせてもらった、今日のパワポのね中の図は、見ての通りマインドマスターというツールを今回使わせてもらいました。お気に入りのレイアウトだったりスタイルとかテーマとか色を選ぶだけで簡単にアイデアを表現できて、もう自由自在に動かしたりとかできちゃいます。で数回ねクリックするだけでパワーポイントとしても出力可能なのでとっても便利です。みんなもねもし
よかったらこうやって全然違うツールを使ってなんかクリエイティブしてみるとか、自分の中のクリエイティビティを引き出してみるっていうのもいいかもしれないですね。これからもこんなねすごい突飛で面白い挑戦をしていけたらなと思ってますので、よかったら、チャンネル登録、いいね、グッドボタンと、あとなんか面白かったよとか、こんなことをしてみたいと思いましたとか、私はこんなワードが出てきましたなどなどあればコメント欄にぜひコメントください。こんなことで音楽作ってみたらとかも、ね、提案ね、提案もあったら面白いね。受け付けてますのでぜひ待ってます。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。